財団法人日本船舶振興会がモーターボート事業の収益金を補助金として各種団体に交付する平成元年度補助金交付決定通知書交付式が4月7日東京プリンスホテルに1700人の政財界および関係団体代表が出席して開催されました。財団法人日本船舶振興会平成元年度補助金交付決定通知書交付式を始めさせていただきます。皆さん方こんにちは。誠にご繁忙中にも関わります各も多数ご来場くださいまして誠にありがとうございます。厚くお礼を申し上げます。私の今日あるのは昭和天皇陛下とマッカーサー元帥のおかげであります。と申しますのは、極上においてですね、アメリカの雑誌に、モーターボートの写真がしょっちゅう出ておったんで、それにヒントを得て、出てきてモーターボートをやって、今日ですね、モーターボートの収益金を持って、世のため、人のためにご報告できることになったんですが、何が幸いするかもしれません。私は目的が良くても結果がまずかったらダメだという結果論者ですから。それで本当に言いますとですね、私の気持ちは礼は生かして使っていただくんだからこちらから持参してお願いいたします。これを言いたいんですけれども、何しろ社会の会長を持つ日本の会長は数十団体で、私が会長やってる会員数はもう3000万突破したそうです。そういうことでですね、時間がありませんので、そういうためにですね、おいでを願っておるので誠に失礼千万でありますが、あしからずご了承をお願いを申し上げます。この交付金は国内はもとより広く国外におきましても有益に活用され、国際親善に大きな成果を上げているとともに、日本の信用を高める結果となっております。私は今日は党を代表してお礼に参りました。国や何かで手の届かないようなところに、大変立派な事業を展開をしていただいて、日本国内のみならず広く世界の恵まれない人たちにまで、笹川会長を飛び歩いて温かい手を差し伸べてもらっております。さあ、それでは平成元年度補助金交付決定通知書交付式を始めさせていただきます。この交付式は我が国の造船及び造船関連工業の一層の発展と海難防止事業の強化、海事思想の普及、観光、体育、文化、教育、社会福祉事業の振興、防犯防火等の公益の増進、そして国際親善に寄与する事業の推進に役立てられています。この日、補助金の交付決定通知書を受けた団体は造船及び海難防止事業が55団体160億円、公益事業が260団体210億円、合計315団体370億円で、その315団体の代表10人がステージに上がり、笹川会長より決定通知書を受領しました。なお、日本船舶振興会ではこれら補助事業のほかに貸付事業、直轄事業、協賛事業などが41億4297万6千円あり、今年度の事業予算は1234億1597万6千円です。平成元年度補助金決定通知書交付式典に捧ぐ。彩るこの
補助金決定